俺は夜景に恋をしている。どうもメタルでございます。今回は夜景というゲームを実況してまいりたいと思います。このゲームね、実況というよりは朗読になるかもしれん。一本道でセーブもロードもなし、ただ文章を読んでいくだけっていうゲームなんだけど、なんかね、世界観がちょっと気になったんでやってまいろうと思います。では早速夜景、俺は夜景に恋をしている。小さい頃はオーケストラコンサートから車で帰る時間が好きだった。車窓の奥は暗い世界だ。街灯とヘッドライトのほうき星が飛んでいく。走行音の中の寂しげな小宇宙、それは夜景の横顔だ。決してこちらを見ない。目を離すこともできなかった。じっと見つめると胸がうずいた。やがて大人になり、独居し、働き、心も体も生倉になっていく。しかし俺と夜景のプラトニックな関係は続いていた。遠くのマンションの整列した明かりを眺めながら、いくらでも歩ける。高い線路を滑る電車に、色っぽいモノレールの軌跡に、とぼけたため息をつく。海辺の大きな公園には展望室のあるタワーが立っている。週末にはそこまで歩き、愛しの夜景遺産に会いに行く。いつものエレベーターの添乗員は分速90メートルで登るのだと言った。もうさすがに覚えた。下を覗き込むと一本道は広くまっすぐだ。信号や車やイルミネーションの光が瞬き続けている。まるで子供の神様が光をまいて遊んだ後だ。所狭しと金色の粒が光る。海辺の一部は工業地域で、随分表情が違う。そこだけ赤い光一色に照らされた。タンクやコンテナの群れ。煙突から揺れる蒸気を見ていると、ふつふつと胸の奥が興奮する。海の向こうには、シャンパンの泡を思わせる、細やかなビルの光。その中に沈む、小ぶりのアクセサリーのような、スカイツリーや観覧車。どこを向いても欲張りな景色で、あまりに美しく、クラクラするみたいだ。その日は人が少なく、制服の女子高生が一人だった。大きなカメラを首からかけていた。写真部員だろうか。見るのは良くないと思い、彼女のいない方を向き、夜景との逢瀬に2時間ほど浸った。その子は展望室を回りながらも、かたくなにこちらに背を向け、2時間夜景を撮り続けていた。しかし見ないでもわかった。似ていた。視界の外から、かすかなシャッター音がする。靴音がする。言葉を発さないところが、似ている。静かに息をしているところが、似ている。ずっとその目は、見えないところが、似ている。その子は俺の目の前で、ふと立ち止まった。まばゆい夜景遺産に抱かれた。制服の背中がカメラを構えた。その目は金輪際、誰のものにもならないだろう雰囲気が、似ている。目の合わない今が一番、似ている。立ち上がると、その子はかすかに振り向きそうになった。俺は目を合わせないで、エレベーターへ向かった。降りていく駆動音と、安い色の照明が、不思議な気分にさせる。目に焼き付いたシャンパンのような光も、見慣れた日常の角度へ変わっていく。まるで革靴のまま月に降り立つ心地だ。毎分90メートルの速度で、
恋する夜景の中に落ちてゆく。夜景。はい、というわけで以上、夜景でした。もう完全に国語の朗読だったね。完全に国語の朗読これね、BGM とか音とか一切ない無音のゲームだったんで、あの BGM とかあの SE とか付け足してなんかそれっぽい動画になってると思います。読んだ俺も、それからね、画面の前のあなたも、なかなかノスタルジックな気分に浸れたのではないでしょうか。というわけでね、夜景でした。寝る前なんかに聞いてもらってね、そのまま夢の世界へ沈んでもらったらありがたいですね。というわけで、ご視聴ありがとうございました。